先輩の逃げ馬に、まあ、行かせるっていうね、そのチースチースっていうその先輩後輩ってこの体育会系って日本独特の人間関係のその沿線上にパンサラッサが逃げて、後輩ジョッキーの藤岡雄介ジャックドールが2番手っていう、もしこういうことが起きてるんだとしたら俺は嫌だなってことなんですよね。こんにちは、マスマンです。乾杯ってことで、日曜日の夜の10時でございますので、まあ晩酌の時間です。僕はね、引き続きイエンリンクラシックラガーを飲んでいくと。もうほんとね、このビールがうまいのよ。いわゆる一つのキリンの、まあ一番絞りっていうかキリンのラガーだね。キリンのラガーに近い。うん。まあ、っていうことはつまりいいビールだってことだよ。ね。まあ秋も深まってきましたので、やっぱりコシのあるビールがうまいでございますな。やっぱバドライトとかはやっぱあれは夏のビールだな。あったかい時にシュワッと飲む分にはいいけども、やっぱりちょっと寒くなってくるとね、秋はね、ほっといても物思うからね。まあ、やっぱり春夏秋冬季節があるっていうのはいいっすよね。やっぱね、その季節に合った食べ物があるし、まあ旬の食べ物ね、あるいは旬なビールっていうか、うん、味覚、まあ日本人はやっぱ春夏秋冬あって味覚がその季節その季節で変わるっていうところにやっぱり感性が生まれてくると思ってるから、やっぱいいよね。で、ちなみに僕は今ジョージア住んでます。アトランタに住んでますけども、意外とジョージア寒いよ。あの朝は32度スタート、32度F、 32F ってのはいわゆる0度ですね、セルシウスの0、結構寒い。だからちゃんと冬寒いと人間物を思うから感性も磨かれていい感性になるよっていうことでね、ではまずあのうだうだうるせえなと、はい、これあのまずいただきます。いいです、このビールマジでいい。はい、で本題入りましょうかね。はい、藤岡雄介騎手、今回勝たないと勝った世界戦と負けた世界戦だいぶ違うぞってことで、過去にねこのレース勝ったことで人生変わったって、そういうジョッキー、そういう馬ね、まあいますよね。そういう人たちとちょっとまあこう対比させながらね、この藤岡雄介騎手、このジャックドール、そしてセリフォス、G1 を勝てるだけの素質馬、回ってきてるんで、このチャンス逃したらあかんでっていう、そういう回です。じゃあ、もうちょっとだけ。喉の滑りを良くしないとね。はい、藤岡雄介騎手っちゃね、今ちょっと見たけども950勝ぐらいしててね、通算ね、ああまだ1000まで行ってなかったかと、つまりまあ僕そんな藤岡雄介騎手ファンってわけじゃないんだけども、やっぱり平地の一般レースよく勝ってるなっていう印象はあった。だからもう1000勝してんのかなと思ったけど、まだ1000まで行ってないみたい。でも僕の6個下ってことはまあ30の、5、6、そろそろ本当にこれからまあベテランの域に入ってくる、本当いい感じの中堅ジョッキーね。で G1 も敬愛の男から勝ってるから、実績は申し分ない。このジョッキーをしてそのまあ一流じゃないとしたら、ほぼほぼ全てのジョッキーが一流じゃなくなるね。なんで一流ジョッキーでは間違いないんですけども、どうですか皆さん、藤岡雄介騎手、勝負強いジョッキーってイメージあります？っていうことなんだね。今回の動画はほぼほぼここなんだ。彼が G1 で勝ち負けできるその勝負強いイメージはね、ないです。こんなに勝っててね、重賞もすげえ勝ってんすよ。でもね、いまいちなんですよね、イメージがね。なんでかなと思って思い返してみたらね、多分僕の場合はね、スーパーホネットだと思うね。うん、スーパーホーネットのロドリゴ・デトリアーノサンクロさ、矢作厩舎にいた。あれ、勝たしたかったんだな、僕。ジャック・ドールと藤岡雄介騎手のこのコンビっていうのは、やっぱこの天皇賞秋で、いい競馬しないとね、コンビ継続ないんじゃないかと思ってね、そういう気がしてて、で、まあ、それ、本当今回はだから、頑張れっていう内容の動画なんですけども、その、僕がちょっと心配してることがあるんですよ。それはね、まあ、下げたでしょ。今までずっと逃げて勝ってきて、これはサイレンス鈴鹿みたいな、ああいう感じの、本当に、普通のギャロップの速度が違いすぎて、後ろをぶっちぎるような競馬、つまり天才肌の競馬ができる馬なのかなって、
僕はそう思ってたのね。ところが前走の札幌記念で下げたんだよね、2番手でね。でなぜかというと、同競馬のパンサラッサ吉田豊がいたんだけども、で今回もパンサラッサ出てくると。でここで僕がね、一つだけ気がかりなのがね、これなんで下げてんと。多分予想された方もパンサラッサ行くだろうっておそらく思われたと思う。で僕も多分パンサラッサの方が譲らないだろうなと思った。なんでかなって自分の中で問いかけてみたらね、吉田豊多分譲らねえなって思ったんですよ。つまりパンサラッサの客室がっていうよりはね、吉田豊騎手彼の方がね、腹が据わっててまず譲らねえだろうなってそう思ったんですよ。吉田豊騎手っていうのはやっぱメジロドーブルでいい思いもしたし、苦しい思いもしたし、経験豊富なベテランでね、腹が据わってるっすよね。だからもう絶対に譲ってくんないって思っちゃう。だから結局パンサラッサ実際行ってるしね。で今回もまあ行くでしょうね。もし万が一そのパンサラッサ吉田豊にその逃げを譲るっていうね、まあ藤岡雄介騎手と吉田豊騎手の人間関係の間柄でもしその行く行かないが決まってるとしたら、それは嫌だなってことなの。何が言いたいかというと、つまり体育会系のノリで先輩が乗ってるから先輩にまあ譲るみたいな、先輩の逃げ馬にまあ行かせるっていうね、そのチースチースっていうその先輩後輩って、この体育会系って日本独特の人間関係のその沿線上にパンサラッサが逃げて、後輩ジョッキーの藤岡雄介ジャックドールが2番手っていう、もしこういうことが起きてるんだとしたら俺は嫌だなってことなんですよね。結局ジョッキー、つまり中央競馬学校ね、騎手課程の卒業生っていうのはやっぱり先輩後輩の間柄のその人間関係の中で、体育会系の人間関係の中でやってるんで、やっぱりチースチースっていうこの文化は存在してるんですよね。でそれはもう間違いないよ。だってトランセンドってさ、スタートしてあんまり行き足早い馬じゃなかったんだ。だけど彼はほぼほぼちゃんと先手取れたんだよ。だからトランセンドにしてみたら、まあ藤田真嗣さんっていうのはもう最高の相棒だったよ。スタートしていまいち二の足が速くない馬がしっかり逃げようと思ったら、ジョッキーが人間関係の間、人間関係のね、この沿線上で前に出れるんだから。まあ俺はあんま好きじゃないけども、まあでも藤田真嗣さん好きだったからさ、まあトランセンドも応援したけども、その体育会系の人間関係大嫌いだから、それが嫌だから僕は外国出た人間だからね。もう本当日本の社会でなんか絶対就職できないと思った、絶対生きていけないと思った当時20歳の頃ね。だから就職活動もしてないし、日本で働いたことないんだ僕は。何が嫌だったかって言ったら、もうその先輩後輩とかいうその人間関係のしがらみが嫌だったんだよ。吉田豊騎手の方が先輩だからっていう理由で藤岡雄介騎手がね毎度毎度譲ってるとしたら、これは俺は許せない話なんだよ。ファンとしてそんなの降りてくれよって。クリスチャン・デムーロ騎手とか、ダミアン・ネイ騎手とか、誰でもいいから、体育会系なん、そのしがらみの外にいるジョッキー乗って、パンサラッサすりつぶしてくれよって思う。必ずしも勝てなんて言わないけど、負けても今日の競馬だったら納得できるぞってファンがね、そう思う騎乗をしてほしい。で、まあ、最後に、過去にさ、ここで勝たなかったらもうないぞっていう、そういうレースを制したジョッキー、いますよね。僕が一番最初にそれを覚えてるのは、塩村克己ネーハイシーザーね、天皇賞秋、当時の布施調教師、もうその時点で相当の定年近い、ね、年齢で、もう大御所中の大御所だった布施調教師が、確か塩村でっていうオーナーさん説得してずーっと塩村乗せてたはずなんですよ。塩村克己って誰っていう方多分多いと思うんだけど、武豊騎手と海老名正義調教師の同期なんですよ。デビューした年は結構勝ったけど、その後そんなに勝てなくてっていうジョッキーだったけど、布施調教師が塩村勝たしたるわって言ってネハイずっと乗してくれて、ワンチャン天皇賞秋ものにして、まあビッグタイトル取ったんだね、塩村克己ネハイシーザーね。まあ琵琶早秀が故障してしまったっていうのもちょっとあったけどね、それ僕よく覚えてる。とか上村調教師とスリープレスナイトとかね。上村調教師もまあ若い頃からよう勝ってた。二十歳ぐらいでもう早々にフリーになって、あんまりフリーがねまだ多くなかった時代よ。安田康彦さんとかね、上村調教師はね二十歳そこそこでフリーになってて、えら早かったのよ。で藤田真嗣さんまだ坂井直之厩舎所属だったし、 C 調教師も古川厩舎所属だったし、松永幹夫さんは当然ずっと山本厩舎所属だったしね。所属やっぱ厩舎に所属してるジョッキーがまだまだ多かった中で、
上村さんってのは二十歳くらいで不利になって、えらい勝つわけ。名村高校とか乗るしさ、ビーコベガサス乗るしさ、二十歳って、ちょっと藤田真嗣さんのライバルやな、この人は、とか思ってたけど、でも G1 全然縁がなかったんでね、最後っていうかもうスリープレスナイトでワンチャンゲットして G1 ジョッキーになったと。そのワンチャンをものにしたっていう意味で、素晴らしいよね。大西直弘、サニーブライアンじゃない？日本ダービー大外18番からね、逃げ宣言で。いやー、あのダービーはね、これかっこいいよ。日本ダービーでかっこいいレース上げてくださいって言ったら、わ、やっぱこれだな、僕は、正直。大西さんはね、ワンチャン、もう彼の、その、実績からして、ダービー勝つチャンスはあれしかなかったはずだよね。ワンチャンでダービージョッキーだもんね。もうそういうワンチャンをものにするジョッキーってやっぱいてさ。あとまあ、日本ダービーだけで言えばね、柴田正人さんとかね、ウィニングチケットでもうこれで逃したらもうダービージョッキーねえなっていうタイミングでラスト勝ったりとか、河内宏調教師もここで負けたらもうないなっていう年齢の時ね、アグネスフライトで勝ったりとか。逆に、海老名正幸調教師、あんだけの名手がダービー勝てないとかね。勝てるチャンスはね、あったと思うんだよね。あのイスラボニータもそうだし、フェノーメノもそうだしね、勝てるだけの素質は乗ってたと思うけど、ついぞ勝てなかったとかね。まあそういうやっぱり勝てた勝てなかったっていうのもある。まあ天皇賞秋で言うと最後最後ね、やっぱ石庭竜王田中勝春だよね。石庭勝てなかったね。山に自分がかつて主戦を務めてた山にゼファーに、まあ、競り負けたんだけども、石庭竜王はついぞワンチャンものにできなかったというところでね。まあ、ジャックドールはここで勝てなくても来年あるが、ジャックドール、藤岡雄介ってこのコンビでってなると、この天皇賞秋、やっぱり勝っておかないとって思ってる。まあ、下げるんでしょうけども、まあ、下げるからにはもちろん賞金があって下げとんのよなっていうことでね、ぜひぜひね、こう、気持ちのこもった競馬をしてくれたら別に負けたって僕は文句は言わないけども、ヘタレな競馬されたらもう僕は結構ね、言うよ。だってそのファンなんてそれもう文句言う権利がある、それがもうファンの特権なんだから、まあ誹謗中傷はしないけども何やってんねんぐらいは言いますよ。はい、ということでね、今回はちょっと馬番外編でね、馬じゃなくてこの藤岡雄介騎手ね、ここでいい競馬してくれよっていうね、そういうまあワンチャンゲットしろよっていうまあ応援動画です。はい、ちょっと酔っ払っちゃってるのもあってね、長くなりましたけども、ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。